こんにちは、アンナスです。今日は、またセリアの刺繍図案プリントクロスアニマルストーリーのベアっていう、クマですね。クマの、刺繍キットをちょっとやってみようと思います。で、これはうちの近所でも売ってなくって、なんかネットでいろいろ調べたら過去にすごいいろいろなキットを発売されていたんですけど、もうね何年も前のだとちょっと手に入らないのでメルカリで買いました。なのでそうですね、皆さん一緒に作りたいという方いらっしゃると思うんですけど、ちょっと作れない場合もね、手に入りにくい場合もあるかもしれないので、そういう場合はYouTube だし、なんか作ってるなーっていう感じでこう面白くふんふんって見ていただいたらいいかなって思ってます。なのでちょっとどんな感じにアレンジするかみたいなのを見てもらえるといいかなって思います。それでは手元の方にどうぞ。はい、ではちょっと開けてみたいと思います。中はこんな感じでプリントしてある布が1枚入っているのと、であと作り方が1枚です。でもう今日は全部刺繍しないです。このクマちゃんだけを刺繍しようと思います。他のお野菜とかは結構別のとこでやっていて、別のとこっていうのは私の図案とよく似てるので、多分ちょっと形とか、もしこれを刺繍する場合は形をちょっと修正して、でほぼ一緒ですほぼ一緒で、刺し方玉ねぎとかだとこうサテンステッチ横とかなんか多分ねそんな感じで、そんな大して変わらないと思うんで、そういうのを見ていただいて、野菜はねあんまりやってないかな、プチ刺繍とかぐらいでしかやってないかもしれないですけど、あとワンポイントの YouTube とかで過去もう 2,3 年ぐらい前にやってたのがあるので、そういうのを見てください。あと無料でダウンロードできるコスモのルシアンのサイトで未だにダウンロードできると思うんですけど、そういうとこのちょっとダウンロードしてみてください。なので今日はクマちゃんだけを使います。で今ね描いているのはちょっとエプロンを着せてみようかなと思って。エプロンってどう描いたらいいのかな。ここにこう前の部分がほぼ腕で見えないので、ここから紐になっちゃうんですけど、リボンでしょ。でってことはこのエプロンの前掛け部分がこうなりますよね。でまた後ろもリボンでしょ。で長靴とか履かせてみる今思いついただけ、思いつきで。このクマさんだと結構もうここは全部塗りつぶす感じにしましょうか。こう前がついてる、下だけじゃなくてギャルソンじゃなくて普通の上もついてるエプロンですね。で耳はこう区切って耳の中入れるでしょ。で私だともうちょい鼻出てるのが好きですねでもこれはこのままでここにねかぼちゃ欲しいかぼちゃ山3つ描いてもらって、でヘタの部分つけてもらって、で最終的にこの辺ぐらいでカットして綿詰めようかなと思うんで、じゃあこれでちょっとやっていきたいと思います。ど
どっちからしよう。くまちゃんからじゃあ刺していきますね。で、色はこの辺りをちょっと糸くずがついてる。あ、違うかったこのラインナップで割とちょっとなんだろう、色だけ見るとなんかかっこいい系の、これにブルーとかが入るともうちょっとあれかな、カーキの感じでやってみようと思います。だけどクマは茶色、あ、でも花は白ですね。はい、じゃあ白712で、これで2本取りで並縫いを入れて、一つ前の穴に刺して、で出てるところはハサミで切って、まず横横に刺します。花が結構いるかな。ちょっと花のサイズは開けておきます。これも私の好みの問題なんで、この顔のままやってもらっていいと思います。なんか花の白い部分ちょっと大きいのが個人的には好きなんで、でももうほんのちょっとしか大きくしてないです。横横に刺していきます。これで裏に絡めて、ちょっと鼻は置いておきます。後で目と鼻と一緒にちょっとバランス見ながら刺していこうかなと思います。で、ちょっとね、面積が広くて大変なんですけどロング&ショートで頑張ります。ロング&ショートは、まずだから目はもう最後に上から刺すのでちょっと一回塗りつぶしますね。この鼻が横横に刺してあるから、この延長線上で横に刺して、でロング&ショートは長いのと短くしないで3分の2ぐらいとか、名前ショートなんですけど、短くするとなんかちっちゃいステッチでいっぱい構成されるとすごい汚く見えるんで、ステッチは結構長め、1センチ強ぐらい、ロングで 1.23 センチぐらいかな。でその3分の2ぐらいがショートで、必ずロング&ショート厳密にしなくていいです。でこんな感じでこう1段目刺して、でちょっと今飛ばしますけど、平行にザクッと刺します。ちょっと説明のために飛ばしてます。別にこういう風にやってもいいんですけど、でまだ重なる予定があるんで、ちょっとこういろんな場所に刺して、で刺す時もさっきこの辺刺したんでこっちとか、なんかいろんな好きな場所っていうか揃えないってことですね。揃えないでどんどんこうランダムに長さで埋めていく。でこうやって刺すとここに穴が開くんで、穴が開いたところをまた上から足す。で隙間があったらもう上から修正するっていうのを繰り返しながらロング&ショートでどんどん埋めていってください。はい、ではできたので今度は耳を刺します。
耳は横横に刺していってください。で、顔のところはここで1回切りました。全部塗りつぶして上からアウトラインを刺してもいいんですけど、線の刺繍。でもそうするとせっかく描いた下書きがどこに描いたか分かんなくなるんで、刺し分けて溝を残しておくと後で楽なので、あと刺しやすいです。サテンステッチの上にアウトラインステッチってちょっと刺しにくいので、そうやって溝を開けておくとうまくいきます。で、耳はこう横横に刺して、で外側も一つの塊なので向き変えずに横横に刺していきます。でこれでもう近いんで先に白いとこだけやってしまって、で後から薄い茶色で後ろ側を埋めて、でその後このまた広い面積、こことかこことかをやっていきます。はい、ではできたので、こういう感じでね、こう溝を作っておくと刺しやすいです。でエプロンは緑で刺していこうと思うので、まずここからですね。でこの胸のところからなんですけど、これ全体的にちょっと縦に刺そうかなと思います。クマが横向きだからエプロンはちょっと縦にして質感をなんとなく変えます。ただこれでチェーンステッチとかなんか違うステッチで面を埋めるのもなんか違うかなと思ったんで、サテンとアウトラインでやっていこうと思います。もうここはねスペースが小さいんで、もうちょこちょこっと縦に刺してもらって、で下の方の大きい面積はロング&ショートでもガシガシ刺していきます。でこれが終わったら奥の手と足となんですけど、その前に長靴ですね。長靴もやって、でアウトラインステッチはちょっと太めのやつでやろうと思うんで、とりあえず2本取りのサテンステッチを仕上げてしまいます。あとここですね、縦にロング&ショート。ロング&ショートのやり方はさっき説明したのでもう飛ばします。はい、では、ここがエプロンができたので紐をちょっと刺繍していこうと思います。紐はアウトラインステッチでもいいし、もしできそうだったら私がたまにやるこのコーチングステッチで留めるリボンですね。これちょっとこうねじれが入ってますね。ねじれないように輪を残してここに留めて、これだとレゼーデージになるんですけど、なんか2箇所留めてで下はストレートステッチで、あとここはアウトラインで、またここも同じようにやります。はい、ではできたので、今度長靴をやってからお尻と奥の腕をやっていきます。で長靴は、横だとロング&ショートになってしまうので、
これも縦に刺していきます。これ縦だとサテンで全部いけるんで、まず手前の長靴をやってから奥ですね。でもここにちょっと足があるので、順番としてはすいません。長靴、お尻、奥の足。だからお尻やった時に茶色持ってるんで、ついでに腕もやってもいいかなと思います。で、長靴は縦で、クマはもうこれで一つのクマなので、クマは向き、ステッチの向き変えちゃいけないんですね。もう横横で全部刺してるんで、お尻も腕も全部横横で刺します。はい、ではとうとう全部塗りつぶせたんで結構大変でしたね。鼻を刺していきます。横横に黒で刺していきます。これぐらいですかね。で、目はね、縦に刺そうかな。このサテンステッチが横に入ってるんで、横だと埋もれるんで、縦に何本か入れます。で、こうやってちょっとこの様子を見ながら、これぐらいかなみたいなのをちょっとこう見ながら少しずつ足していく感じです。こんなもんですかね。ちょっとなんか目パッチリになりましたね。ちょっと女の子っぽい感じにもうちょい男の子っぽくしたかったんですけど、なんかまつげみたいにこうパサパサしちゃいましたね。まあ可愛い、可愛くできた。はい。じゃあ次が、タイヤとバスケット。これね、バスケットステッチでやろうと思って、カートみたいなやつ、なんていうんですかね、これ。そう、それをもうバスケットステッチでやっていこうと思います。で、タイヤのところは、チェーンステッチで、どうしようかな。2本取りがいいかな。なんか、あんまり3本取りでやるとチェーンステッチのふわふわ感が出過ぎてしまって、なんかこの外側がね綺麗にいかないかもしれないんで、ちょっと細かくやっていこうと思います。線の上をチェーンステッチ、同じ穴に刺して、チェーンのサイズは2ミリぐらいですね。で、2本取りでかけて上に引っ張る。で、穴の中に刺してまた2ミリぐらい出して、もうこうやって糸セットしておけば上に引っ張るだけなんで、もう結構引っ張って、なんていうのかな、チェーンステッチってこう下の丸が見えて透けてしまうんですけど、もう透けないぐらいギューって引っ張って大丈夫です。それで細かく、一周して、で埋まるまで2周目3周目って感じでやっていきます。はい、これで、1周できたら、一番最初に作ったチェーンステッチの布と糸の間にこうやって針を入れます。
でくぐらせて一番最後に作った輪の中に針を刺すとナチュラルに綺麗に丸くなります。ただ今日はちょっと黒なのでなんか分かりづらいんですけど、うまくできなくても分かりづらいっていうことで、はい、こういう感じで1周目2周目だいたい3周ぐらいかな。で2つ作ったら、カートの方に行きます。はい、ではできたので、バスケットステッチですねをやっていきます。で裏に絡めてもいいんですけど、ちょっともう裏があんまり頼りないので6本取りなんで玉留めにしました。でまず縦にストレートステッチを入れていきます。で、ストレートステッチの入れ方はだいたいこれぐらいかな、5ミリぐらいの幅、これ5ミリなんだ、3ミリぐらいか、5ミリってもっと大きいですね。でそれでちょっと台形っていうかこう上に広がってるので、なんか多少放射状になるように、最後がこの線になるようにちょっと途中調整しながらやっていってください。で最初にここ並縫いしたやつは外しといてください。これ出てきちゃうから。でももう刺繍が始まるとここで絡まって混み合って抜けなくなるんで大丈夫です。もう外してもらっていいです。はい、これで均等にストレートステッチが入ったら編んでいきます。でタイヤがあるからちょっとここの真ん中から編んでいきます。この下のこの辺ぐらいから、針の穴の方を使って上下上下でこの辺りに、だからタイヤがねちょっと上にかぶさってるんで、スタートがちょっと中心のこの辺りからになります。で少し上に刺して、でさっきと逆ですね。さっき下で終わってるんで今度上下上下でまた針とかでこうギュッギュッて押して、じゃあもう端から始めても良さそうですね。でこの時にちゃんとここがうまくいくように、だからこれが、今上なのでここが下に入らないといけないんで、じゃあ下上下上ですね。その辺はちょっと調整してください。で下上下上ですね。はい、こんな感じで上まで編んでいきます。でその都度1回ずつ布に針を刺して一旦終わらせて、でまたちょっと上から出してっていう風にしてやっていきます。はい、編めたのでこのまま上の部分はチェーンステッチをやっていきます。これも6本取りです。ここのチェーンはもうちょっと、さっき2ミリでしたけどもうちょい長くていいですね。でこの線と線の間に入れるような感じでやっていきます。
はい、では次が人参とかぼちゃを刺していきます。で人参もかぼちゃもなんか半円が2つ3つあるような状態なんで、これ下から全部横横に刺して、人参はオレンジでかぼちゃは緑で、横横にこの丸を全部完成させます。でかぼちゃは真ん中やってから左右やるとうまくいきます。はい、ではあとは葉っぱだけですね。葉っぱは3本取りでアウトラインステッチとここストレートステッチで持ち手も刺しました持ち手はサテンステッチで横横に刺すんで結構大変でしたけど、細かくやってもらって、で黒と黒の間はちょっとわざとらしく隙間少しだけでいいんで開けておかないと本当黒だけは一体化するんで、それ以外の刺繍糸は同じ穴に刺せば勝手に溝ができるんですけど、黒はもうちょっと開けておいてください。で、アウトラインステッチですね。と左右はストレートステッチです。はい、ではできました。こんな感じで洗顔のやつを塗りつぶしたんで割とこうがっつり刺繍した感じになってます。でちょっとねエプロンとかかぼちゃとかいろいろ付け足しています。ではちょっと枠に変えましたなんかチャーム、湧くのが可愛いかなと思って、皆さんはいろいろ仕立てていただければいいかなと思います。で、そう私いつもね逆になっちゃうんですよね。でもこれはこのクローバーのやつはネジが右の方がいいんですよね。布を重ねてます。こうギリギリだな。ちょい内側。そうなんかいろいろ入っちゃうんですけど、しょうがないですね。この辺ぐらいで。よいしょ。でカットします。で、縫い糸ですね。刺繍の残り糸とかだとちょっとちぎれやすいので、縫い糸をなんかボタン付き糸とか割としっかりめのやつがいいです。これで周りをこうやってぐし縫いしていって、はい、これでぎゅーっと引き絞って、であとひっつめます。星形みたいになるようにひっつめていって、糸が足らなかったら途中で足してください。こんなもんでいいですかね。で裏も気になる方はなんかこれより一回り小さいサイズのフェルトを貼ってもらうとか、なんかいろいろ裏も隠してもらうといいかなと思います。は
はい、これで出来上がりです。こんな感じになりました。もうここの線はちょっともうそのまま、これはこれで可愛いかなと思います。はい、以上です。いかがでしたか？チャンネル登録といいねボタンもよろしくお願いします。それではさようなら。